なんか俺デブじゃね、マジデブ。なんかさ、身長高いと取り方難しい。座るか、とりあえず。ああ、やばい、みんな助けてくれ。いや、太ったとかじゃないよ。いや、別に太ってダイエットしますとかそういう動画じゃねえから。ちょっとこのさ、ちょっとメールを見てほしいんですよ。ちょっと今から読むんで、皆さんにお願いがあるんですよ、僕。まあご存知の方もいると思うんですけども、僕グッズをね、販売させていただいてるんですよ。ボクシングパーカーとか T シャツとか帽子とか、いろいろ販売させていただいてるんですよ。皆さんいつもその件に関してはすごいお世話になってるんです。なってます。ありがとうございます。購入された方ありがとうございます。 Twitter とか、なんか買った写真とか着てる写真とかリプ DM とかで送っていただければ、フォローと返事をさせていただいてますので、皆さんよろしくお願いいたします。で、それはいいんだけどさ、みんな聞いてよ。なんとそこの会社にすごいメッセージがいっちゃってるらしいんですよ。なんかボクシングさんお世話になってます。以下のお問い合わせがショップにありましたので念のためご共有させていただきます、っていう風にあるんすよ。で、このね、写真今ボンって見せますけど、このメールで、ワイトタイマンしろや、ボクシングキッズ界最強のスイッチ勢だぞ、タイマン晴れや、イケメンボクシング様お願いします、タイマンしてください、この訪問者はプライバシーポリシーに同意しました、みたいな。4月18日、8時3分17秒に、送信してると思うんですけど、こういうメッセージがめちゃくちゃいってるらしい。すごく迷惑かかってるんで、一回動画にしてくださいって。一部のスイッチ勢のね。これね、僕もダメだなと思うんすよね。僕も責任があるなっていう、だからその責任があったかなっていう感じがするんですけど、できればさ、まあ Twitter の DM とかがわかるんですけど、さすがにこういったなんか僕以外の管轄のところで暴れちゃうとちょっときついんで、で、迷惑かかっちゃうんでね、そういうやっぱ仕事でやってますんで、ちょっとできれば、できればっていうか、僕のせいでもあるんですけど、できれば DM とかにしてください。そっちの方で、一応仕事で、使うために開けといてはいるんですけど、ぜひ、ちょっと、送らないでいただければありがたいです。今日はその動画です。はい。なので、送らないでください。君たちが書くために業者に怒られる僕が。そんな感じなんで、送らないでください、皆さん。だから今日はちょっと威嚇するためにちょっとね、おお、何とかって言って、やっぱ怒ったボクシングもね、必要だと思うんで。なんかめっちゃデブやな、めっちゃ腹出てんだけど、ほら、何これ、なんかめっちゃデブじゃね。なんか最近筋トレはしてないんだけどさ、でも最近デブだなって思うわ、自分のこと。なんか体でかくねみたいな。で、体でかいのに、ちょっと待って、バランスがおかしいんだよ。足めっちゃ細いのよ。ほら。足めっちゃ細いでしょ。これ見て。なんかダサくね、なんか、格好が。上だけでけえみたいな。パーンみたいな。ここがでかいんだよね。腹回り。まあいいや、そのこと。で、怒った時のボクシングチャンネルもね、ちょっと出していこうかなと思いますんで。いや、もうちょっとやめよう。なんか、そういう怒るとかなんか違うんだけど、なんか本当にお願いします。やめてほしい。ただそれだけ。で、なんか、
ルールとしては、まあ、スイッチ勢タイマンとかも、PSO タイマン、まあ、PC タイマンはやってないですけど、なんか、やるときは生放送でやろうかなと思ってますんで、Twitter の DM とかですごい言われてるんですけど、別になんか、いいかなと思ってるんですけど、できれば生放送中のコメント欄だったり、そういう企画をしてるときにやってほしいかなっていう。だから、例えば、生放送で、アリーナとか普通のフォートナイト人狼殺やってる時に対マンしてください、フレンドになってくださいっていうのはちょっと今後なしでいこうかなというふうに思ってますんで、企画してる時に書くっていう感じでお願いいたします。で、今まで、ちょっとツイッターとかで煽ってきて一緒にやってるっていう、いうことはないので、煽ってきても無駄だよっていう感じでお願いいたします。で、僕の一番は仕事に迷惑かけないように、他の人に迷惑かけないように僕の DM とか開封してますんで、そこで発散していただければいいかなというふうに思います。だから他の人に迷惑かけないように、今後はしてください、お願いします。はい、大変、人生楽あ逆もあるさ、これが目に入らぬかピュー、って感じなんで、これエマっていうの、エマちゃん、だからちょっとそんな感じですごい悩んでます。やめてください、やめてください、一週間に一回タイマン企画しますから、これから土日どっちかお願いします。結構来てるらしいんでね、皆さん気をつけてください。今日はこれだけ伝えたかった、みんなに。じゃあ、私のね、ちょっと暇なんで、意味ないと思うけどね、やっぱ素振りね、素振り大事だから。で、誰の真似しようかな。今の野球知らないから、昔の選手いきます。いやー、わかんねー、誰もモノマネできない。じゃあいきます。ちょっとわかんない。なんかバットはグリップからって言うけど、最短で出せって言うけど、こんなん無駄やっちゃダメだと思う。やっぱ最短っていうのは難しいよね。僕は絶対こっち使う。だからゴルフの時もね、最短で出せっていう人はあまりいないと思う。やっぱここをどう使うか、ここをどう使っていくか、こうで、やっぱ球っていうのはこう、バットをこうこういう風にした方が飛ぶらしい。こっちを、この反発を、これを、だからどれだけ円を描くかね、どうやって強い力を打つかもよくわかんない。なんかゴルフやめよう、これということで、もうそういうところに送るのはやめてください。困ってます、自粛中なんで大変ですけど、皆さんそのストレスを僕のお仕事先にぶつけるのはやめてください。お願いします。以上、ボクシングチャンネルでした。大変、世の中大変やな。